おはようございます。あ、実はあの付録を持ってきているんです。なんだかそばに置いておきたくて。はい、でもやっぱりちょっと重いですね。このセットを見るとアイディアが無限に湧いてしまうんです。昨日よりは絞れたのですが、このセットを見るとアイディアが無限に湧いてしまうんです。一体どんなものを描きたいのか自分でもわからなくなってしまって、どうしたらいいんでしょうね。あ、刹那先輩、何持ってるんですか？かすみさん、これは漫画家セットですよ。刹那先輩、漫画を描くんですか？描こうかなと思っているところなんですが。すごいすごいすごいです。どんなお話なんですか？かすみ、ドレスとか可愛いお洋服がいっぱい出てくるお話が好きなんです。あー、でも刹那先輩なら冒険者とかなんですかね。うーん、なんだろう。でも刹那先輩が書くならどんなお話でも熱い物語ですよね。楽しみだな。できたら見せてくださいね。かすみさん、楽しみにしていてくれるんですか？え、当然ですよ。ありがとうございます。私頑張ります。出来上がったらぜひ読んでくださいね。楽しみです。あ、かすみ、ランニングに行かないと。じゃあ刹那先輩、約束ですよ。はい。はい、なんだか胸が熱くなってきました。この思いを原稿用紙にぶつけます。